おはようございます。僕は今、大分県の津久見市にいます。昨日九州上陸して、これから九州堪能したいと思います。相方はまだ寝てるかな。どうもよろしくお願いします。怪我なくね。
火曜日。12分。すいません。
ああ、うまい。地の魚きびなの、鹿児島といったらきびなの。これ酢味噌でね。道の駅みたいなところさ、昼食っただけみたいな。いや、もう飲んだ帰りで。うん。